癖ある挨拶すんな。あ、来た。俺さっきやってたのこれだった今の。今のあれめちゃくちゃキモいやん俺。もう一回やってあげようか。もう一回これエビオさんね。いや、そうマジでぶち殺さん。エビオ配信会でね、やってたんだよね。いややってねえよそんなの。最初笑えなかったもんね。ちょっときつかったね。これ笑っていいやつなのかなみたいな。最悪だよそんな感じられてるの俺。